このソファーの感じがビップルームですか。これ映ってます、全部映ってます、映ってます。なんかこんな感じのこことかカットのあるとこしてるんですね。何ですか、バラゲール。これはアメリカなんですか。アメリカ、ペンシルベニア。ペンシルベニア、あ、場所ってことですか。こいつ十何万って言ってましたもんね。18万。おお、めっちゃなんかね、しっかりしてるっていうか、ネックがなんかちょっと細めで、なんていうんでしょう、あのテクニカル的な雰囲気、ちょっとなんか他社の名前って出しても大丈夫なんですか。AZ っぽいっすね。あ、結構やっぱりあの比べられる方多いですね。ネックの感じがでもね、なんか、まあ、AZ とか聞いたこと俺あるんですけど、似てるは似てるけど全くそれはもちろん同じものでもないし、なんか作りがめちゃくちゃしっかりしてる。コイルタップついてますね。いや、ほんまや。音でもね、いいっすね、これ。Thank you.
ありましたよ、これ。じゃあ7人目。これまた、全然ちゃいますね、これ。バリトンって、どこがバリトンってことなんですか、これ。で、チューニングがレギュラーなんですよね。そうですね。スケールが長い。スケールが長い。186なんで、27人。へぇー。あ、長いっていう意味でバリトン。チューニング落としても大丈夫。大丈夫。このやっぱね、低いところの感じの音が全然違いますよね。ここ長いとこうあるじゃないですか。この揺れ方変わるじゃないですか、はいはい、だからちょっとは違うのかなって。でもなんかそう弾きにくいっていう感じでもないんですよね。別になんか普通の感じもできるんで。へえ、なんかちょっとまあチェックしてみてください。